諸国百物語第21話遠海の国見附の宿御瀬の就寝のこと。ある男が京の都から東に下り、遠海の国静岡の見附の宿に泊まったその夜更けのことである。隣の座敷から女の声が聞こえてきて、小歌を歌っている。その声はあまりにも懐かしく、美しい、優しい歌声で、男は聞き入ってるうちに耐えがたくなり、隣の座敷に忍び込んだ。座敷の中は灯火もなく、暗闇に包まれて何も見えない。男は不思議に思い、闇に向かって、ここにおられるあなた様はどのようなお人でございましょう。私は都の者でございますが、このように美しい歌は都でも聞いたことがございません。あまりに自分を抑えることができなくなって、ここまで来ました。これもひとえに仏心のお引き合わせでございましょう。どうかおそばによって添い寝することをお許しください。夜を徹して語り合いましょう。と語りかけた。女は、我らは癒しき身、どうして都のお客様にお目見えすることができましょうか。と恥ずかしそうに答えた。その声はいかにも優しげで、男はいよいよ焦がれ、心は舞い上がり、どうしてそのように遠慮をなさるのですか。私も未だ妻もおりません。あなたとなら来世までも添い遂げる心持ちです。と男が言えば、女は本当にそのように私を思い、一生涯の妻にすると神にお誓いいただけるのでしたら、その時はあなたの言う通りにいたしましょう。と言った。男は日本中のあらゆる神の名を挙げて誓い、それは恐ろしい神事を並べて様々に口説き落とした。それを聞いて女も心を許し、肥沃のちぎり浅からず、一夜を千夜として明かしたのであった。そうして夜も明け方となり、うっすらと白んだ朝日に照らされた女の顔を見れば、なんとも醜い女である。男は驚いて宿の亭主に挨拶もせず逃げ出した。東の方へ下って逃げたが、女が追ってくるかもしれないと思い直し、引き返して都に上がり、天竜の渡し場でふと後ろを振り向くと、あの女が追ってくる。男はどうしようもなく渡し場の船頭に、後から追ってくるあの女を切り殺して川へ流してくれと脇差しと金10両を渡して頼むと、船頭は喜んで例の女を切り殺し、深く冷たい水の中に沈めた。男はこれを見て喜んで、急いで次の宿場町まで行き、夕暮れ時には宿を取った。そうしてまた真夜中になった頃、誰とも知れず宿の門を激しく叩く者がいる。
宿の亭主が出てみると、ものすごい形相の女で、ここに泊まっている都の人に会わせてくれ、という。亭主は身の毛がよだち、いや、この宿にそのような人はおりません、と答えて、門を閉じて中に入り、旅人を蔵の中にかくまって、そ知らぬふりをした。すると例の女は、門を蹴破って中に押し入り、ここかしこと男を探し回った。そのうち蔵の方から、と叫び声が響いてきた。亭主は恐ろしくなって、夜が明けるまで待ってから蔵まで行ってみると、例の男は二つ三つに引き裂かれていったということだ。凄まじいとも言い尽くせないことである。この話はそろり物語などでも語られるが、やはり安珍清姫伝説を連想させる物語である。はっきりと断らなかった安珍と執拗に追い求める清姫、男が悪いのか女が悪いのか意見の分かれるところではあるが、この話では男に非があるのは火を見るより明らかである。原文中に肥沃のちぎり浅からずとの表現があるが、肥沃とは古代中国の肥沃の鳥のことで、一つの翼と一つの目しか持たず、オスとメスが隣り合い、互いに助け合いながら飛ぶ伝説上の鳥で、夫婦の仲睦まじい例えとしても使われる。神々の名を連ねて誓い、それだけ深くちぎり合ったのである。夜が明けずに闇が続いたならば、二人はそのまま生涯を添い遂げたことだろう。しかし、無情にも朝が来て、正体が露呈したのは、女の素顔ではなく、浅はかな男の本性である。その代償は、あまりにも大きい。